してもらえればと思うんですが、今度は、1回後ろにジャンプをして、そのままスタートを切ると。そうですね。はい、じゃあちょっと見ててください。後ろにジャンプをしても、まずそのスタートのポジションをしっかり作って、ここで前に崩さないとスタートは切れません。前に崩さないとスタートは切れません。これで、先ほども言ったように、形で重心が残ってしまったら、またここからスタートという、動作が起こります。これ、スタート動作でも多くて、やはり高校生でも、特に女子が多いんですが、スタートをつけてても体重が前に乗っかってないので、号砲が鳴って、そこから重心を前に移動させるっていう子結構多いので、こういうところでもスタートのポジションの時に重心をもう前に出す準備をさせておくっていう、やはり感覚的な練習にもなります。じゃあちょっとやってみましょう。体が浮かないように、これもちょっとすねの角度をしてあげてください。もう一個ずつやりたい。このように地面に対してこう押せる力が加えられるポジションを、パワーポジションって言ったりしますが、そこがしっかりしているとそのままスタートに結びつけられます。ただ、やっぱり人間は反射的に防御をしてしまいますので、そこでブレーキをかけて、重心を残してしまうと、スタートを切るのに時間がかかるというのが一つポイントです。できる限りブレーキをかけず前に崩していくというのがポイントになります。これやらせてみると分かるんですけど、後ろにこれがあるっていうのだけで気になっちゃうんですよね。気になっちゃう。だからうまくポジションが作れないっていうのはあります。かなり慎重にいきましたね。はい、ありがとうございます。